岐阜県多治見市で、焼き物を相対的に、作っております。安藤正信です。と同時に、ギャルリー桃草という、120年前の民家を移築してギャラリーも主催しております。今回、坂田さん、フードオーク坂田の坂田さん、和美さんについてちょっとお話をしたいと思います。最初に坂田さんを、知ったのは、1990年の半ば、平凡社の太陽の別冊で坂田さんを、発見しました。とんでもないいいセンスを持った方だなと思っておりまして、いつか訪ねてみたいと。初めて伺ったのが95年の12月でした。そこで、数点、求めさせていただいたんですが、それからも、東京に行くたびにお伺いしておりました。で、毎年1回、坂田さんは、古道具坂田で企画展をされておりまして、97年に3月に、された展覧会は、オランダ白釉陶器展という展覧会でした。で、僕はその頃、焼き物作家として、とても迷っていた時期でありまして、それは何を迷っていたかと言いますと、彫刻的な作品をメインに作っていたのですが、食器を作りたいという、長年茶道をやっていた縁で、食器にも興味が湧いてきまして、食器を作りたいと思っていたのですが、ちょうどそのバブル経済によって日本にグルメブームというものが起きまして、日本の食文化がガラッと変わりました。例えばスパゲティがパスタになったりとか、ちゃぶ台がテーブルの椅子になったりとか、大きな変化があったんですね。で、そういう食生活に合うお皿を見つけることがとても難しくて、それまで、一般的に日常は工業製品の食器を使い、晴れの日には陶芸作家の器を使うというのが、よくあるパターンだったんですけれども、そのちょうど中間ですね、工業製品的な、バリエーションがありつつ、新しい日本に定着しつつある、西洋や中華の影響を受けた日本食、かつテーブルと椅子で食べる、その時に似合う器。そういうものが手仕事でできていたら、どんなに生活が豊かになるだろうか、っていうことを考えていた時に、多分、西洋の古い食器が、の中にヒントがあるのではないかと、直感で、思っていたんですね。ですけれども、その頃、日本にある、西洋骨董を扱うお店は、割とこう貴族趣味的な装飾があったり、あと磁器であったり、陶器のものがなかったんですね。で、僕はおそらく17世紀、18世紀ぐらいに作られていた、まだヨーロッパで磁器がメインになる前の陶器の食器が日本人の、フィーリングに合うのではないかと。ですけど、日本の西洋骨董屋ではほぼ見つけることができませんでした。その時に、坂田さんが、オランダの運河で、発掘された白い、庶民が使っていた陶器だけの店内化をされるっていうお話をされたんですね。で、後になって、真珠の耳飾りの少女という映画を見て分かったんですけども、あの当時の、フェルメールが生きていた時代ですね。あの当時のオランダの方たちは、窓の外、運河にゴミ箱のように捨ててたんですね。だからおそらく、上流階級の人は銀器を使い、その次の階級の方は、ピューターを使い、さらにその下の階級の人が陶器を使い、で、一番最下層の方が、木製品を使うっていう多分階級があったと思うんですが、本当に庶民中の庶民の方が使っていた、白釉の陶器、絵の描いてない陶器だけを、坂田さんは集めて展覧会をされるということで、もう97年の3月にはもう前日から、東京に入りまして、その展覧会を心待ちにしておりました。
まあ、初日の、もう初日というか、もう前日の夜からもうお客様が並んで見えて、僕はその当日の初日に、行った時にはもうすでにほぼ売れていたのですけれども、その中に残っていたお皿が、オランダ皿27センチのリムの広いお皿だったんですね。もうそれを見た瞬間、一目惚れと言いますか、あ、これは僕を待っていたんだなと思うぐらい、僕がこういう食器があったらこれからの日本の食生活を豊かにするだろうっていう、もう革新的にこれだと思いまして、それを求めて、多治見に帰りました。で、僕が、得意としているものは、ろくろではなくたたら製作っていう技術方法だったんですけども、そのオランダ皿をたたらで作るのにはとてもハードルが高くて、3年かかって、まあ、それを、僕なりの写しを作って坂田さんにお持ちしたんですね。そしたら、あ、そうって一言言われただけで、何の感想も言ってもらえなくて、どう思ってらっしゃるんだろうなって気にしてたんですけども、すぐ、新潮社の、菅野さんから、お電話いただきまして、現代の器っていう特集号を芸術新潮で組むけれども、それに、坂田さんが安藤さんのお皿を推薦されましたけど掲載していいですかっていうお話でした。とても嬉しかったことを覚えています。で、坂田さんのところにもう頻繁に通うようになったんですけども、その時に、坂田さんが、オランダで、出版されてる、その運河に捨てられていた白釉だけの陶器の、小冊子をくださいました。それはもうオランダ語で書いてある、専門書だったんですけれども、それをいただいて、オランダ語辞典も、購入しまして、それを訳しながら、オランダの食器を参考にして、時には写しを、またはそれのバリエーションを自分なりに、考案して、展開していきました。オランダ皿だけでもその坂田さんの影響は、とても大きいんですけれども、98年に、古民家を移築してギャラリーを始めたんですけれども、その時に、僕は現代美術をもともとやっておりましたので、坂田さんは古道具という、まあ、肩書きが終わりなんですけれども、僕は坂田さんのその目というか、それをそこのお店に置いたり選んで来られる目というのがすごくこう現代美術を感じていたんですね。それはある意味インスタレーションであり、物は作られないけれども、そのものをそこに置く、または、展示するということである意味を持っているような、とてもそのアバンギャルドさを感じていたんですね。それは現代美術でいうとマルセル・デュシャン以降の、物は作らないけれども、それがある意味その芸術の新しい価値観になるという、その文脈として坂田さんにものすごく新しさを感じていたので、ギャラリーを古民家で始めるんですけれども、展覧会をしてくださいませんかと、ギャラリーを始める前からお願いしていたんですね。そしたら坂田さんはなかなか断られているのかいいとおっしゃっているのかわからないような返事を、曖昧な返事をされてたんですね。ですけど、オープンして、2日後か3日目には来てくださいまして、いかがですかってお尋ねしたら、これは僕が やりたかったことだとおっしゃってくださいまして、もう1年後に、古道具坂田店、をやってくださいました。その時は目の仕事というタイトルで、展覧会をしたんですけれども、普段であれば、捨てられてしまうようなゴミだったり、使い古された道具だったり、そういうものに新しい価値を見出すということで、これは一つのアートであるということで、展覧会をしたんですね。それは、その後数回、作家として、桃草で、または、多治見時水波市で企画した土から生える展という現代美術の作家と
工芸作家にプラスして、ものは作らないけれどもアーティストであるということで坂田さんにも参加していただいたこともあります。そういう意味で言うと坂田さんは自分のことはあの現代美術に精通しているということは絶対おっしゃいませんでしたけれども、僕は、日本の、歴史をずっとたどっていくと利休、千の利休以降の、八つ橋の美学といいますかわびさびの文化ですね、その系譜上に、利休、柳宗悦、それから坂田和美っていう一つの、筋道が見えるといいますか、文脈が実はあるのではないか。でその後に、モノ派であったり、生活工芸というのが、脈々と地下水脈のような形で続いている。これは、本当世界でもとても珍しい文化といいますか、あえてこう価値を高めていく文化ではなく、価値のないものに新しい価値を見つけていくという日本独自のこう感性が息づいた、少数派ではあるけれどもとても、深く、ある意味、大きなものを逆転させてしまう価値観、その文脈っていうのを坂田さんは20世紀後半につなげてくださったと思うんですね。で、古道具とそれから生活工芸というのでは、生活工芸は新しいものを作るので古道具とは一見関係ないように思われるかもしれませんが、ある意味そういう意味でおいて、ライバルといいますか、坂田さんから、刺激を、たくさんいただきました。それは、ものを見る目、感性、本当多岐にわたるんですけれども、その精神を今後も我々は引き継いで新しいものとして蘇らせて制作していきたいと思います。今回は坂田さんをオマージュするということで作品を5、6点作らさせていただきました。それは坂田さんにから最も影響を受けたオランダの流れではあるんですけれども、僕らがその坂田さんから影響を受けたからには、そのまま写すっていうことではなく必ずそのずらしというか、自分の個性というものではないんですけれども、自分なりの考えをその中に入れて、本家取りといいますかあえて外しております。それを、それはもう見て皆さんが発見 してくださればとても嬉しいんですけれども、坂田さんが扱われたものを自分なりに解釈して、具現化したものを今回お出ししております。ぜひご覧ください。では失礼します。